はい、それでは続いてのステージとなります。ではカネモン紹介の方お願いいたします。はい、次のステージは歌とバンドゥーラの演奏していただきます。カテリーナさんです。カテリーナさんはチェルノブイリ原発事故発生の1ヶ月前、事故現場からわずか3キロのプリピチャという町で生まれました。 3.11 で人生で2度目の原発事故に遭遇、また最近では故国ウクライナの紛争にも心を痛めていらっしゃいます。ウクライナの民族楽器バンドゥーラを奏で、故国や民謡流行歌を中心に日本のポップスも歌いながらウクライナの文化を紹介していらっしゃいます。なんとカテリーナさんはあちらのですね、ウクライナのお店からもお越しいただきました。ぜひ歌や演奏を楽しんでいただいた後はですね、あちらのお店の方にも足を止めていただければと思います。それではカテリーナさん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。皆さん大きな拍手をお願いします。お願いします。
ありがとうございます。皆様こんにちは、カテリーナです。私はウクライナ出身です。日本に来てからもう8年目になっています。現在日本全国にこの楽器を使って音楽活動しています。では楽器の紹介したいと思います。こちらはウクライナの民族楽器でバンドゥーラという楽器です。弦の数はたくさんに見えますよね。なんと63本もあります。重さもとても軽そうに見えますが8キロもあります。そうですね、分かりやすく言いますと日本のお米袋10キロの袋の重さぐらいですね。でこの楽器を日本全国でいろんなところで弾きながら歌を歌っていますという活動しています。で昔ウクライナで目の見えない男性たちが演奏しました。日本でいうとビーバーみたいな感じと言われています。で実はこの楽器を日本全国に弾いている奏者はなんと2人しかいないです。その中には私と私の姉です。今後ともどうぞよろしくお願いいたします。Oh,
ございます。今聴いていただいたのはウクライナの曲でした。3つともですね。で、1曲目は金色の花という曲で、私は金色の花を見ると離れたふるさと、離れたお母さんのことを思い出しますという曲でした。2曲目は可愛らしい声の曲で、静かな水の流れという曲でした。そして3曲目はお母さんの言いつけ。若い娘がお母さんのことを聞かずに庭で男性に会いました。そしてその男性とキスをしましたという曲でした。そうですね。で、本日あそこに一番最初のお店はウクライナのお店になりますので、そこでウクライナの料理、ウクライナで採れたブドウのワイン、そして民族衣装、そしてウクライナのお土産とかお守り、いろいろあります。で、さらに先月から私の CD もリリースしました。で、そのお店でも今日は販売しております。演奏終わってからもし買いたい方がいらっしゃれば、サイン付きでツーショット写真もできますので、もしよかったらぜひよろしくお願いいたします。Сказаться ли он? Мы еще раз
ありがとうございます。ですね、来週15日に新横浜でスペースオルタというところで、私たちは日本に住んでるウクライナ人たちがウクライナデイというフェスティバルを開きます。やっぱりウクライナという国は皆さんあんまり残念ながらあまりご存じないですし、でさらに最近ウクライナの状況結構危ないですので、でまだウクライナに私たちの家族、私たちの友達、知り合い、親戚の方住んでますので、毎日毎日心配です。その日本に住んでるウクライナ人たちがウクライナから離れて何ができるって考えた時に、やっぱりウクライナから離れた遠い国、日本でもっともっと皆さんにウクライナのことをしてほしいです。
ですので最近いろんなところでウクライナのフェスティバル、ウクライナデイという一日のフェスティバルを開けますけれども、その時に入場料は無料で、ウクライナの料理も食べることもできますし、ウクライナのいろんなコーナーに体験することもできますし、歴史見たり聞いたり、とても楽しい一日になりますので、で最後にコンサートとかも私のコンサートもありますし、で他のウクライナの方の歌とか楽器とか踊りとかいろいろありますので、もしお時間がありましたらぜひ遊びに来てください。で次の曲をお届けします。世界はできれば平和に暮らしたいです。世界の皆さん、そのために「アヴェ・マリア」で祈りたいと思います。お聴きください。
テントウムシが入りました。では次の曲をお届けします。日本の曲で花水木お聴きください。待てない夢
とうございます。では最後の曲になります。日本の曲で翼をください。お聴きください。Super!